been applied. 急停車申し訳ございません。この先の踏切の停止信号を認めましたため、急停車いたしました。現在確認中です。お客様はご乗車のままでお待ちください。危ないですので、線路には絶対に降りないようお願いいたします。お待たせいたしました。確認が取れましたので、運転再開いたします。電車動きますので、お立ちのお客様はつり革手すりにおつかまりください。